風向きのせいで、ちょっと変更しました。風が入るので、ど真ん中じゃなくて若干右をサイドを落としてます。で瓦が見やすいような配置にしてます。でじゃじゃん、パワーバンドラージトートゲットしました。ラスイチを購入、後日違う店舗でもう1個買いました。であれですね、パラフィンハンプフィールドシートオリーブ買っちゃいました。こんな感じです。こいつは IKEA のオルドニングカトラリーですね。300円ぐらいだったと思いますけど、オーリングつけてバックパックの時はここにカバンにぶら下げて持ち歩けるようにしてます。ちっちゃい焚き火する時は非常に軽くて便利で、セリアのごとくですかね、これがドンピシャはまるんで、これを上げ底として使ってます。こいつはオイル缶ですね。火消し壺として使ってます。よいしょ。